キーボードアクセサリー、まずは何を買うべき？結論、ちょっと質のいいダンパーペダルを買おう。キーボードアクセサリーには以下のようなものが挙げられます。ただ、楽器屋で初心者セットを購入した場合、ダンパーペダルやシールド、運搬用ケースなど、音を出すための最低限のセットが付属することが多いので、新たにアクセサリーを買う必要はあまりありません。ですが、あえて買うべきものを挙げるなら、ちょっと質のいいダンパーペダルを買うべきです。最初についているペダルの多くは、軽量なものが多いです。使えなくはないですが、演奏中に転がってしまうことがあり、結構なストレスになります。そのため、こういったペダルを使う方が安定した演奏ができるのでおすすめです。また、ペダルは楽器メーカーによって使えるペダル、使えないペダルが存在します。これを曲線というのですが、曲線切り替えがついているこちらのペダルがおすすめです。新たにキーボードを買った際、今まで使っていたペダルが使えないのはあるあるなので、一つ持っておくと便利です。このアカウントでは、キーボードを始めたい初心者の方に向けて役に立つ情報を発信しています。少しでも役に立ったなと思ったらフォローやいいねお願いします。